おお、違う。キジハタの青旗だ。青旗だ。うわ、なんだこりゃ。タイヤ。レンコ？レンコですか。だけやん、釣ったの。じゃあちょっと歯持ったら考える。あ、ちょっと待って。いや、サボシャン2人。やったー。とりあえず釣った。おやばい、やったー。おお、そっちも来た来た来た。逃げた。早くね。落ちてるはや。ちょっと。わ。あ、何かと。おお、やっぱりタイヤ。やっぱ違った。おお、スイッチか。
だいよまだいよ。おいちょっとお前それは俺より先にやっちゃいかんやつやろうが。いやちょっと待って思った以上にできんじゃん。うわお前マジすげえやつってんじゃんか。でかっマダイだね。やったやー。俺より先に釣れるよ。そうか。これはちょっとでかいわ。これはいいわ。ちょっと待って。ヒラメ？ホウボウや。いやいやくるくる。おついとるな。ではな。やったじゃん。らしい？切りはったやね。顔見えるように。いいネタが取れこましたね。れはでかいぞ。ちょっと正面両手で持ちゃ顔拡散ではいチーズ。いやこれはおめでとう。ほらよく釣っとるやん。なんか魚おるんや。何よ。何や。さっきと一緒。うわでかっ。引き目でかいな。これさもっと竿立ててちょっとかっこいいとこ見せて。なんでそんな余裕ない。これもでかい。おお、わけうかじゃん。おお。そい。あ、一緒。でかいのばっかりやな。船の中入れといてくださいね。でかい。でかい。
後ろで持ったらすごい。いや、なんだろう。はいです。ああ、いいですね、レンコ。お、あ、これは何ですか？レンコダイ。レンコだ。レン。次やろ。お、ちゃんとおるぞ、まだおるぞ、ちゃんと。おお、タイヤ。タイヤ。あ、違う。おお、でかっ。大きい。出たー。やったな。はい、おめでとう。デカカッシー。デカカッシーや。おお、記録か。口に入っとらんかもわからんぞ。はい、やったなー。ルアーマンやな。どら持ち上げるか。持ち上げるか。カメラ撮っとるから。はい、おお、でかい。おお、はい。ああ。まだカサゴやな。おお、でかい。でかい。ぐーっと上げて。でかっ、これ。頭や。あ、頭だ。カサゴこれ。わからんわな。なんじゃろか。巻いて、もっと巻く。このまま上げる。でかいぞ。お。タイヤ。ほれ、叩いとったに。上げてまうか。ありがとうございます。チャリコです。立派なタイが釣れました。マダイです。マダイが。餌やね。餌やね。
まあ何にしたって何にしたって一回つっとけばテンションかけながら上上げてくださいね。ずーっと巻きながらずーっと巻きながらずーっと巻きながらはいはい置いて。おおまた結構ええかさごだね。やった大体何が釣れた？お見えてきた見えてきた。おカサゴ。もっと巻くずーっと巻くいいオッケー。もうそれ向くんだけで。オッケー。ほんまや。あ、でかいわ。お乗ったやっぱり来たかやっぱりかタイヤなタイかああタイヤうっかりですよ。